わっちゃなな情報、わっちゃなな情報。来月の合唱コンクールの曲決め、投票結果出ました。パプリカと白日が同率という結果。僕たち高校3年生だよ。パプリカ歌う？それにパプリカはいろんなところで散々歌い尽くされてるし、白日は難しいね。それに白日は隣の3組が歌うことに決定します。それを踏まえて僕は3位のプロジェクト A の決定でいいと思います。あ、投票で一票しか入ってないからそれはないじゃないかで。 No. 曲を決めるならこの3曲の中からでしょ。だからプロジェクト A で決定ね。パプリカ歌う？お客さんに子供がいるならいいよ。でもお客さんはうちの生徒だけだからね。白日に関しては3組が歌うからボツ。学級委員の僕的にはプロジェクト A が妥当だと思うよ。何田中、プロジェクト A を知らない？あ、嘘でしょ。知らない日本人が、いや知らない人間がいることが信じられない。知らないのは田中だけね。ではプロジェクト A を知らない人、逆にプロジェクト A を知ってる人、クラスに誰も知ってる人がいないんだったら、これで曲に新鮮味があるでことね。これは絶対目立て優勝できるよ。そもそも学校の合唱コンクールで優勝なんて目指してない？だったら何を歌っても問題ないよね。もう歌詞は簡単だから難しくないよ。ロイジョダイデムンジヘンギシンドフォンジェモンジョワンナミブファッチヘイタイガーホイチョン、サウツナツガイワサンゾヨンチョメイモン、ロイジョホイサイエオヒンドフォデファイデフォン。ね、簡単でしょ。いや、わからない人は今田耕司さんみたいに適当に歌っていいから。僕は合唱コンクールでプロジェクト A を歌いたいの。もう先生も黙ってないで、なんか言ってあげて。そう、プロジェクト A は6組が歌うことで決定してる？いやー、じゃあこの流れだと英雄孤児に決定ね。あ、田中、英雄孤児も知らない？ああ、映画ポリスストーリーの主題歌ね。あ、OKOK。 ああ、では英雄孤児を知らない人、あ、OKOK。 ああ、じゃあ知ってる人、誰も知らないんだったらこの曲にも新鮮味があるってことでしょ。歌詞は簡単よ、難しくないよ。ハンチモガンホチペンチョンヤサンチライホヒュジュンチャクサンジョイチャムダイサンメンチョウトヒュライハルヤンホングシ
ヤウワギンゴヘイゴボグパンシゼクシチョンチホイチモダサチエチュサムチクワボサワセンオイホイセイメンチー